8月12年8月31日水曜日、子供のニュースを始めます。8月31日か。もう夏休みが終わりましたね。はい。学校昨日からだったよね。お父さんの時は学校って9月1日からだったんだけどね、最近は早いんですね、始まるのが。いいでしょう、明日からだったんだよ、本当は。夏休み自体が始まるの早いから、終わるのも早いんで。ああ、そうなのかな、始まるの早いのかな。早いよ。はい、じゃあ今日のニュースは、今日は久しぶりだから個人的ニュースをみんな一人ずつ。夏休みの一番楽しかった思い出を発表してください。はい、とっちゃんどうぞ。高知県に行って、川にジャンプした。川にジャンプしたね、あの高いところからね。何回ジャンプした？ 7回以上。7回もやったっけ？ 7回以上。すごいね、勇気がありますね。飛行機が見えた。そうそう、お父さんも怖かったね。お父さんもなんとかジャンプして。ピンポンビビったところだから。1回目はもうそれ一番の思い出あれ？川のジャンプじゃあ。ああ、サマーキャンプ。サマーキャンプは何ですか？習い事のキャンプ。何の習い事？ね、フラッグフットボールのキャンプね。どういうとこが面白かった？大会。大会とかバーベキューとか。ああ、どんな大会やるの？いや、だからどんなチームで大会やるの？ごちゃごちゃ。ね、いろんなチームの子が混じるんだよね。お友達できた？できた。おお、よかったですね。また会えるといいね。はい、次の人。はい、P さんどうぞ。式根島の揚げパンがめっちゃ美味しかった。あはは、それが1位？ああ、確かにめっちゃうまかったね。式根島最高だったね。高知じゃないんだ。意外ですね。揚げパン最高。高知のあれじゃないの？思い出じゃないの？揚げパン最強。揚げパンが最高だった。そうか。また9月に行くからね。式根島行けるといいね。でも試合と重なるとちょっと行けないかなって感じ。俺もう一回高知行ってさ、忘れた。もう一回高知行ってライフジャケットにして旅行したい。はい、じゃあケイちゃん一番の思い出なんですか？海と川でライフジャケット外して泳いだところが面白かった。ああ、ライフジャケット外して泳げたのが嬉しかったの。そうだね。あと一つ。はい、どうぞ。高知の最後の日に海行ったから、そこでライフジャケットをして、そのうちのお父さんに投げてもらった。そうね、潜る練習もしたんでしょ？そうだね。まあでもライフジャケットは必ず親が一緒にいてね、安全な場所でだけだよね。分かった、赤いちゃん。ね、自分一人でやっちゃダメだよ、それは。分かった？ OK。はい。じゃあ今日は2022年の夏休みの思い出を発表しました。これを10年後とかに聞いたら面白いかもね。ああ、なんだよ揚げパンかよみたいな感じ。揚げパン食べたいなって思うと思う。うるさい。はい、じゃあ今日のニュースは台風が来ています。はい。どこに来てるでしょうか？九州。あ、惜しい。四国。ブブー。四国と九州の間。四国と九州の間違うね。違う、沖縄。そう。沖縄大東島地方に最接近。今日31日水曜日昼前にかけ記録的な暴風の恐れだ。台風ってさ、風速何メートルってさ、クイズやったじゃん。覚えてる？覚えてる人？いや、やったのは覚えてるけど、風速何メートル？何メートルだと思う？それはかなり強いね。風速10メートル。風速17メートル。台風は風速17メートルの低気圧の塊がぐるぐる渦を巻いてるのが台風っていうんだけど、今回の台風はなんと最大瞬間風速75メートル。は？1秒に。風速今までのが17メートルでしょ？違う17メートル以上だと台風って呼ばれる。だから台風が来てるから気をつけてねって言われるのが17メートルね。75メートルだって。このね、中心気圧っていうのがあるじゃん。これやった？ピーカーとかで。まだやってない？気圧っていう、この気圧が低ければ低いほど
風が強くなるのね、台風が。で920ヘクトパスカルっていうのは結構かなり強い、猛烈な台風って書いてある。猛烈で、ほら見て、これさ九州にあるから関係ないと思うけど、見て、この今ここにあるやつがこう左側に西の方に行ってまた北の方に戻ってくるでしょ。でこれまだ予想出てないけど、多分こっちの東京の方に来ると思うよ。こうやってぐーってぐるんって回って、もうそのまま北でずーっと行っちゃうんじゃない？いやわかんない、多分ねこっちに来ると思うので、ちゃんと台風のニュースをしっかり見て毎朝気をつけましょう。はい。 OK。はい、じゃあ明日も台風のニュースをちょっと見てみよう。はい、じゃあ今日はこれで終わります。じゃあ最後に、じゃんけん。はい、せーの。最初はグー、じゃんけんぽん。最初はグー、じゃんけんぽいぽいぽい。僕はグーを出しました。さよなら。さよなら。